内先生にセクハラを受けてたらしいの。セクハラ？なんかしょっちゅう山内先生にいろいろと言われたり触られたりしてたみたいなのよね。そうだったのか。ま、あくまで噂だけどね。本人がそれで悩んでるって話を他の人から聞いたことがあるだけで。でもあの先生ならやりかねないかもとは思うけど。ところで美和子と一緒に何か調べてるの？ちょっとね。今回の事件のことで立花さんに巻き込まれていろいろと。私が今思いつくのはそのくらいしかないけど。十分だよ。どうもありがとう。どういたしまして。それじゃ頑張ってね。何度もごめん。また話を聞かせてもらおうと思って。そうなんだ。実は私も桃井くん探してたのよ。え？どうして？あの後、実は山内先生のことで思い出したことがあって、だから早く言おうと思ってね。それでわざわざ。ありがとう。それで何を思い出したの？死んだ山内先生、イライラするとすぐに翔子っていう部員に当たり散らしてたんだって。だけどその子は何も抵抗しないでされっぱなしになってたらしいわ。もしかして、もう知ってた？いや、全然知らなかったよ。教えてくれてありがとう。じゃ、そろそろ失礼するわね。少しは役に立つといいんだけど。
十分役に立つよ。本当にわざわざありがとう。いえいえ、それじゃ。遅い。
双葉ちゃんが、双葉ちゃんが。Thank you.
Thank you.